ピースの綾部さんが英語について語ってたんですよね。How long have you been teaching English? Like, I love hanging out with people. やっぱり日常使う表現なんですかね。さあ、始まりました。もじゃチャンネル。さあ、今回はですね、ピースの綾部さんがニューヨークに行ってもう5年経ってるですね。そして、YouTube チャンネルを始めて、英語について語ってたんですよね。綾部さんが英語喋ってるのを聞いて、まあ、いろんな意見が出てると、5年でこれしかできないのかとか、わあ、すごいっていうのがあって、で、まあ、どうなのか、ちょっと聞いてほしいって言われたんですけど、一本もね、そういう動画出してこなかったんです。あんまりね、頑張ってる人の喋ってるのに対してコメントするとかっていうのは、気が引けてるというか、言いたくないんですよね、こう頑張ってる人に対して。リクエスト来てるけど、あんまり言いたくないなーって思ってて、ヤフーニュースみたいな、1万点中の4点ですよ、あなたの英語は、みたいに言われたと。日本人の人に。で、ただその時から時間経ってるものなので、まあどれくらい進歩したのかみたいな感じだったんですけど、別に全然下手じゃなかったんで、だったら別にコメントしてもいいかなと思いました。5年いるし、そしてコミュニケーション取る能力はやっぱ高いので、ほら、お笑い芸人の中でもこう、陽キャの方じゃないですか。ただ本人はね、コミュニケーションは取れるけど、勉強嫌いだった。すごい、だって0点とか7点とかなんとか言ってたよね、確かね。その全然英語ができないレベルから、コミュニケーションも取るし、英語の勉強もちゃんとやり始めたって言ってたんで、まあ日本でみんなが勉強するようなこともやったって。じゃあちょっと聞いていきますか。Let's talk about English. Let's do it. How long have you been teaching English? Let's talk about English. IELTS の試験みたいですね。I've been teaching English for about 16-17 years. This is New York. It is New York. Yeah. This is New York. じゃないですか。ハンタホーンですね。Keep going. Like music. It's like keep going. Keep going. I've been teaching English for about 16 or 17 years. 16-17. Wow. That's a long time. I know. Now you know my age, kind of, but don't tell. No worries. I'm gonna edit well. Okay. I'm gonna とかね。gonna とかを使える。No worry. No worries.かな。でもまあすごいんじゃないですかね。やっぱり日常使う表現が使えるっていう印象ですね。And you are teaching Japan in Japan, right? Yeah, I taught in Japan. You were ですね。過去ですね。From 2007 to 2008 for about a year. I see. So what was the most difficult thing teaching English to Japanese people? 分子構文になってますね。That's a good question. I think one of the things was that, you know, Japanese and English are so different. Mm-hmm. So it's kind of the opposite. So making sure that students could make a sentence in English, you know, like SVO. And then another thing was that I think when Japanese people or Japanese students didn't know like a word or how to talk about a topic, they didn't want to say anything. They were afraid to make me uncomfortable or... but other people were very, very talkative, you know, like you. Yeah, because I'm a comedian. I'm a pro. Yeah, pro talking. Right. My problem is I talk with native English speakers for 2 hours and I feel like I'm already done a lot. Like...I studied a lot today, so I'm done. I'm done a lot. I've done a lot. Finished. Yeah. That's not enough, right? Yeah, I think a lot of students who study, not only Japanese, but they think like, you know, if you take a class for an hour or two, or if you talk to someone for 2 hours, then you're done. But unfortunately, you know, that is just like 10%. Of the studying, and then 90% is like your responsibility, you know? I know what you mean. But, you know, I hate studying. Yeah. Like, I love hanging out with people. I love talking with them. Yeah. But I hate studying.日常使う表現は多いですね。ちゃんとやっぱり。I'm done とか全然使えないですよ。本当に日本人で。
hang out。 これもやっぱり自分自身もアメリカで身につけた表現ですね。誰かとこう一緒に行って遊んだりすることを表しますよね。普通のね、ふんふん、right とかっていうのもそうですからね。これもやっぱ自分が本当に留学して身につけた、you know とかね、I know what you mean とか、そうですね。この辺も全部学校とか受験までで身につけた表現じゃないですね。やっぱ生活の中で自分も身につけた表現です。Yeah, but you know, the first most important thing is that you love English, right? That you love communicating. Yeah, of course I do. So from there, you know, you'll start to love studying too, yeah. Little by little. I need to do more. I need to do more. Of course I do. とかっていうのも簡単な表現ですけど、使えないですよ、なかなか。で、多分まあこれ見て発音が下手だとかっていう人いるんだろうけど、全然普通の日本に勉強している人たちより全然うまい、ダメとかっていうことはないのは、もちろんその途切れ途切れのところが嫌だとかっていう人いるとは思うんですよ、そういうの。だってまあうちのチャンネルにもめちゃくちゃ来るしね。そういうあれがダメだ、これがダメだみたいな、これが間違ってるみたいなコメントは来るし、まあそういうのを従う人がいるっていうのはわかるんですけど、まあそういう人たちがいるせいでね、日本の人って喋りたくなくなっちゃうっていう。のですごい弊害だと思ってるので、だからそういうのもあるからこういう動画一切出してこなかったんですよ。ですごくよくわかる、自分が留学しながらどう変わっていくかっていうのを見てたんで、自分の英語がどう変化していくのかを見てた人間だったんで、だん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 こう喋れるようになっていく中でどう変わっていったかを日々チェックしてたんですね。例えば He's coming, right? みたいなのだったのが Is he coming? Is を前に出せるようになったとか、 He played soccer, right?とかって言ってたのが、あ、Does he play soccer? とかっていう風に変えられるようになった。疑問文作れるようになったな。あ、だいぶ進歩したな。If you want to come とかっていうのも、これも、あ、If 使えるようになるのってめちゃめちゃ大変なんですよ、これ。そういうのをこう、日々日々チェックしてたんで、自分自身。で、自分の中にいっぱいあるんですよ。表現だったりとか、文法だったりで、これができるようになったら進歩したっていうのがわかるので、同じように日本人の人が英語喋ってるのを聞くと、あ、今この段階なんだなとか、あ、こういうところでつまずいてるなとかって結構わかるんですね。で、この日々の会話に全然困ることはなさそうだなって聞きながら思いました。ただ自分がその難しい表現を使ったりとか、難しいですね、文構造を使うとかっていうのは相当大変なんですよ、やっぱり。その辺はやっぱ資格試験の勉強してきたのが役に立ってるとは思いますね。 TOEIC スピーキングだったり、 TOEFL だったり、 IELTS だったりとか、 Cambridge 英検、国連英検特 A とかっていうのを持ってるっていうのは、そう、難しい表現多少やっぱ使えないといけないので、英検1級は難しい表現使わなくても合格できたけど、他はやっぱり様々なねレベルを上げなきゃいけなかったんで、まあそこに関しては良かったかなと思いますね。まあ机に向かって勉強するみたいなのが綾部さん嫌いだったんで、だから苦労したって、まあ今も苦労してるっていう、そう、ある程度のところまではいけるけど、そこから上がなかなかいけない。まだ逆の人も多いですね。日本はすごい読み書きがっつり勉強してるけど、でも喋るってなると無理、会話ができない。それはやっぱエクストロバートな人ですね。こう外交的な人がこう飛び込んでいくっていうので、そっちの方ができるようになるっていうのはあるので、だから自分自身は英語圏に行くときはもうこっちの人間に変わるので、日本では全然エントロバート内向的な人だけど、海外の人たちと喋るときは外交的に変わるので、飛び込んでって言ってコミュニケーションをとにかく続けていったんでできるようになった。ただそこにどう難しい表現をね使えるようになっていくかっていうのはね、また別の能力というか、もともとその日本でがっつり勉強してたんで、文法だったりとか語彙だったりとかね、そのおかげでそれをこっちに組み込んでいくことによって、そのトフルだったりとかアイエルツだったりとかね、やるときに訓練でねレベルを上げていくことができたんですけど、まあ、なかなか難しいですね。今まあ TikTok で毎週海外の人たちと喋ってるけど、ネイティブスピーカーと当たらないので、やっぱノンネイティブ同士の会話になるので、なかなか難しい表現を使うと全く理解してもらえないので、まあ、優しい表現を使えるようになっておくことも大事なんだなと最近感じてますが、まあまあやっぱ一つ上のレベルになりたいっていうのはすごくよくわかるんですよね。だから自分が留学した時に20年住んでる人で、アメリカ人と結婚した女性で、で子供ももう中学生だったかなの人だけど、どうやっても英語の発音もうまくならないし、難しい表現も知らないまま、でも生活には苦労しないっていうので、まあコンプレックスを抱えながら半ば諦めてると。まあ子供たちはネイティブスピーカー、旦那もネイティブスピーカー、コミュニケーション困らない、普段ショッピング行ったりして、まあ多少通じない表現はあったりしてね、英語うまくならないし流暢に喋れないしって言ってて、その方のことを思い出しましたね、この綾部さんの言ってるのを聞いて。で綾部さんが語学学校もいろんなとこ行ったって
って言ってたし、あとアンダーグラウンドみたいなのもやったって言ってたよ。そうですね、その地域の人たちが自主的にやってるとことか、まあ、コミュニティセンターみたいなところでやってたりとかもあったりするんで、公民館ですね。でいろんな流れで、まあ、自分自身カナダ行った時はそれでフランス語を勉強してたんで、ああいうのねっていうの分かるんですけど、いろんなコミュニティにこう入っていってコミュニケーションを取れる、でもその日本語と同じように伝えたいことを伝えることができない、分かりますねその気持ち。でそこから日本で普通に勉強する文法だったりとかもやりつつ、実際の英語に触れながら、ああここはこう習うけどこうなんだ実際はっていうのの飛び込んでいくだけでもできるようにならないし、受験勉強のためだけの英語でもできるようにならない、ここがこう違うなとかっていうのが分かっていった、これがねすごいやっぱり自分自身も留学して気がついたことですね。まあこっちはすごい詳しいけど実際使われてる英語はそうじゃないんだみたいな、いっぱいあるからね、これもう山ほどあります。こう習ったけど言わないじゃん誰もみたいな、ね、たくさんあるんで、こういうのってやっぱね貴重な機会なんですよね。だから英語教育にねなんか貢献できればいいって相葉さんも言ってましたけど、ぜひ期待したいなと思ってます。コラボ依頼とか来ないかな。あ、したらニューヨーク行くのかまあいいか、それもそれで、もう予備校で働いてないから長い休みなんていつでも取ろうと思えば取れるはずなんで、いつでもお待ちしております。ということでした。はい、皆様どう思われますか。ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching.